夕暮れ時の玄関先。私はいつものように笑顔で息子たちを迎えようとしていました。でも、その日は何かが違っていたんです。息子の湊が無言で差し出してきたのは、一通の白い封筒でした。表には絶縁通知という4文字が、冷たく印字されています。これは、私は戸惑いながら封を開けました。そこに書かれていた言葉を、今でも鮮明に覚えています。長年のご支援、誠にありがとうございました。しかしながら、私たち夫婦も自立した家庭を築く時期に来ております。つきましては、本日をもって親子関係を解消させていただきます。まるでビジネスの契約書のような、冷たい文面。30年間、家族のために尽くしてきた私への、たった1枚の紙切れ。30年間、ご苦労様でした。息子の口から出た言葉は、まるで会社の上司が部下に言うような、事務的な響きでした。横に立つ嫁の莉子も、何か安堵したような表情を浮かべています。その瞬間、私の中で何かが静かに弾けるような感覚がありました。でも不思議なことに、怒りも悲しみも湧いてきません。ただ、一つだけ確信したんです。この子たちは、とんでもない間違いを犯したと。そう、わかったわ。私はゆっくりと顔を上げて、穏やかな笑顔を作りました。それなら、私も身軽になれるわね。息子は一瞬、戸惑ったような表情を見せます。きっと、泣いたり怒ったりすると思っていたんでしょうね。でも私は、ただ静かに微笑んでいました。まあ、わかってくれてよかったわ。お互いのためですものね。リゴの声には、明らかに安堵の色が滲んでいます。本当にお互いのためね。私はそう答えながら、封筒を静かにバッグにしまいました。その時の私の心には、不思議なほど冷静な思考が広がっていたんです。怒りも、悲しみも、ありません。ただ一つだけ、確信していました。この子たちは、何もわかっていないと。30年間、私が何をしてきたのか。この家族に、どれほどのものを注いできたのか。そして今、私がどれほどの力を持っているのか。息子たちは、何一つ知らないままなんです。亡き夫の家が、仏壇の奥から静かに見守っているような気がします。あなた、見ていてくださいね。心の中で、そっと語りかけました。これから私は、本当の自分を見せることになるんです。思い返せば、30年前の春、息子の湊が結婚式を挙げた日のことを、今でも鮮明に覚えています。新居の頭金、これを使って、私は通帳を息子に手渡しました。残高は800万円。花屋を38年間営んできて、朝5時から夜8時まで休みなく働いて貯めたお金です。母さん、こんな大金、あなたたちの新生活に使って、幸せになってね。でも、それは始まりに過ぎませんでした。新居購入の頭金800万円。結婚式の費用に100万円。孫が生まれた時の出産祝い。2人分で100万円。保育園から高校までの教育費。合計600万円。車を買う時の援助150万円。家のリフォーム費用300万円。そして毎月の食費として5万円ずつ。30年間で1800万円になります。全部を合わせると4000万円近くになるんです。花屋の収入は決して多くありません。それでも家族のためならと思って、自分の老後資金を削ってでも息子たちを支えてきたんです。でもお金だけではありません。孫たちが小さかった頃、毎朝6時には息子の家に向かって孫を預かっていました。保育園の送り迎えは5年間で1200回以上。夕食の準備は1万食を超えるでしょうか。孫と過ごした時間は1万5000時間にもなります。
おばあちゃんが見ててあげるから、ゆっくり休んでね。疲れた顔の莉子に、いつもそう声をかけていました。週に20時間、家事を手伝い続けて。それでも私は、一度も疲れたとは言いませんでした。家族のためなら、何でもできる。そう信じていたからです。10年前、息子が会社の倒産で職を失った時、母さん、どうしよう。大丈夫よ。しばらくうちで働く。花屋も忙しいから。3ヶ月間、花屋で息子を雇いました。給料は月25万円。自分の収入を削っても、息子家族を守りたかったんです。8年前、孫が病気で入院した時、お母さん、明日手術なんです。付き添ってもらえませんか？もちろん、店は休むわ。1週間、店を閉めて病院に泊まり込みました。それでも、家族のためなら当然だと思っていたんです。息子夫婦が喧嘩をすれば、いつも間に入って、お互い、少し冷静になって、家族なんだから、何度も、二人の関係を取り持ってきました。経済的な支援、時間的な献身、精神的な支え。私は、この家族のすべてだったんです。困った時には、いつでも駆けつける。悩んだ時には、いつでも相談に乗る。喧嘩した時には、いつでも仲裁する。30年間、ずっとそうしてきました。でも今、振り返ってみると、そのすべてを、たった一枚の紙で切り捨てられたんです。ご苦労様でした。その一言で、30年間が終わってしまう。息子たちは気づいていませんでした。自分たちがどれほど私に依存していたか。その依存関係を断ち切ったら何が起こるのか、全く分かっていなかったんです。夕暮れの空を見上げながら、私は静かに微笑みました。教えてあげましょう。本当の私の価値を。でも、変化の兆しは2年前から始まっていたんです。孫の誕生日会の日。お誕生日おめでとう。おばあちゃんからのプレゼントよ。私は選びに選んだ絵本のセットを嬉しそうに差し出しました。ありがとう、おばあちゃん。孫は喜んでくれたのに。あら、気を使わせちゃって。でも、もう十分いただいてますから。莉子は、プレゼントを受け取ろうとしません。これからは、自分たちの力でやっていきたいんです。その笑顔は、どこか冷たく感じました。1年半前からは、月に一度の食事会も断られるようになります。今週末、みんなで食事でもどう？新しいレストラン、予約したの。母さん、もう毎月じゃなくていいよ。僕たちも忙しいし。そう、わかったわ。最初は小さな変化でした。でも、それは始まりに過ぎなかったんです。1年前のある日、最近、スマホの使い方がわからなくて、教えてもらえる。私が息子に尋ねると、お母さん、それ、もう時代遅れですよ。莉子が鼻で笑うような仕草を見せます。母さん、もう少し現代に追いついてよ。息子までが、そんな言い方をするようになっていました。さらに、10ヶ月前。あれ、先週話したこと、覚えてる？何気なく尋ねた私に、お母さん、最近物忘れ激しくないですか？莉子が息子に目配せをします。母さん、病院行ってみる。認知症の検査とか。私は大丈夫よ。心の中に小さな傷ができるのを感じました。半年前にはもっと露骨になっていきます。お母さん、もう70歳なんですから、無理しないでくださいね。莉子の口調には、明らかに馬鹿にしたような響きがあります。そうだよ、母さん。もう若くないんだから。息子も同じ調子で話すようになっていました。時代遅れ、認知症、老人。いつの間にか、私は役立たずの老人として扱われていたんです。
38年間花屋を経営し、4000万円を家族に注ぎ、1万5000時間を孫のために使った。そんな私が、気づけば時代遅れの老人になっていました。3ヶ月前、決定的な言葉を耳にします。正直、もうお母さんには頼らないつもりなんです。リコが息子に聞こえるように話しているのが、隣の部屋から聞こえてきました。そうだな。もう自立しないとな。これ以上、お荷物になられても困りますし。お荷物。その言葉が胸に突き刺さります。私はじっと唇を噛みしめていました。2ヶ月前からは孫に会うことすら制限されるようになります。今日、孫ちゃんたちに会ってもいいかしら。すみません。今日は予定があって。明らかに嘘だとわかるような断り方です。じゃあ、来週は。来週も。ちょっと。冷たい拒絶の言葉だけが返ってきました。30年間、家族のために尽くしてきた私が、いつの間にか邪魔者になっていたんです。そして1ヶ月前、ある日、息子の家を訪ねた時のことです。リビングでは、リコのご両親が楽しそうにくつろいでいます。お父さん、お母さん、ゆっくりしていってね。リコの満面の笑顔。ギフさん、お酒どうぞ。息子は高級な日本酒を注いでいます。私はその日、今日は忙しいと玄関先で追い返されたばかりでした。たった5分の立ち話すら許されなかったんです。リコのご両親には最高のおもてなし。でも私には玄関先での冷たい対応だけ。この露骨な差別を目の当たりにして、私は悟りました。この家にもう私の居場所はないと。そして今日、絶縁状という形で、それが現実になったんです。夜空を見上げながら、私は静かに決意します。もう我慢しない。もう尽くさない。もう都合の良い母親を演じない。絶縁状を受け取った翌日、私の携帯電話が鳴りました。もしもし。ふみちゃん、聞いたわよ。港くんたち、ひどいじゃない。親戚のおばからです。声には明らかな怒りがにじんでいます。おばさん。何を？絶縁状のこと。それに、リコさんのご両親と同居するんですって。その瞬間、私の手が震えました。初めて聞く話です。昨日、リコさんのお母さんから聞いたの。これからは私たちが孫の面倒を見るって。あなたのことは用済みになったって言ってたわよ。電話を握る手に、じわりと汗が染みます。そういうことだったのね。すべてが、一本の線でつながっていきました。私への冷遇、存在の否定、そして絶縁。すべては、リコのご両親を迎え入れるための場所づくりだったんです。30年間支援し続けた私は、用済み。これから経済的援助が必要なりこのご両親が、新しい家族。私は、ただの取り替え可能な部品だったというわけです。心の中に、冷たい怒りが広がっていくのを感じます。でも不思議なことに、その怒りは熱くありません。氷のように冷たく、そして静かな怒りでした。思い返せば、すべてが都合の良い時だけだったんです。お金が必要な時。母さん、ちょっと車の修理費が。30万円ほど。わかったわ。明日振り込むわね。でも修理費を振り込んだ後、2ヶ月も音沙汰なし。孫の世話が必要な時。お母さん、急な出張が入って。明日から3日間、孫たちお願いできますか？もちろん。でも3日後、迎えに来た時には。じゃあ、また何かあったら連絡しますね。お礼の言葉もなく、そのまま去っていく。社会的な体裁が必要な時。母さん、今度会社の上司が家に来るから、来てくれる。家族の絆をアピールしたいんだ。わかったわ。上司の前では、
息子は満面の笑みで言います。母とは、とても仲が良いんですよ。でも上司が帰れば、また冷たい態度に戻る。振り返れば、すべてがそうでした。お金が必要なとき、労働力が必要なとき、体裁が必要なとき、そして、不要になったら絶縁。私は30年間、ただの便利な道具だったんです。夜、仏壇の前に座りました。亡き夫の家が、静かに私を見つめています。あなた、見ていてね。家に向かって、私は静かに語りかけます。これから私、本当の自分を見せるから。目に宿る光は、冷たく鋭いものへと変わっていきました。その時、私は決めたんです。もう、我慢しない。もう、尽くさない。もう、都合の良い母親を演じない。そして、教えてあげることにしました。本当の私を知らないまま絶縁した、この子たちの愚かさを、息子たちは知りません。私が、どれほどの経済力を持っているか。私が、どれほどの社会的地位にあるか。そして、私が消えることが、彼らにとってどれほどの意味を持つか。何も、知らないんです。港、莉子さん。静かに、しかし確信を持って、私は心の中でつぶやきます。あなたたちは、とんでもない間違いを犯したのよ。窓の外には、冷たい月が浮かんでいます。その月明かりが、これから始まる新しい人生を照らしているようでした。明日から、私は動き出します。完璧な準備を整えて、そして、息子たちに思い知らせてあげるんです。翌朝、私は銀行の個室に座っていました。重厚な扉が閉まり、外の喧騒が遮断されます。担当者が穏やかな笑顔で迎えてくれました。山本様、本日はどのようなご用件で、全資産の確認と口座の整理をお願いします。承知いたしました。担当者がパソコンを操作する音が静かな個室に響きます。キーボードを叩く音がリズミカルに耳に届いてきました。現在の総資産は、画面に映し出された数字を見て、私は静かにうなずきます。普通預金が500万円。定期預金が3000万円。株式と投資信託で2500万円。店舗の不動産評価額が8000万円。自宅の不動産評価額が5000万円。合計で1億9000万円になります。そう。やっぱりこれくらいね。私の声は驚くほど冷静でした。花屋、色彩課は38年間で地域一番の人気店になっていたんです。駅前の一等地に店を構え、毎日多くのお客様が訪れてくださいます。年商4000万円、純利益は800万円。朝5時から夜8時まで、休みなく働いてきた結果です。私は質素な生活を続けて、コツコツと資産を築いてきました。自分のためには、ほとんどお金を使わなかったんです。息子に4000万円を支援しても、まだ2億円近い資産がある。でも、息子は知りません。私が、どれほどの経済力を持っているかを、貧しい老母だと思い込んで、切り捨てたんです。窓の外には、青空が広がっています。その青空が、これから始まる新しい人生を祝福しているようでした。それでは、息子名義の共同口座から、私の資金を全額引き上げてください。かしこまりました。金額は、500万円です。即日処理で、承知いたしました。担当者の指が、キーボードの上を滑っていきます。画面には次々と数字が並び、手続きが進んでいくのが見えました。この500万円。息子夫婦は、来月の住宅ローン繰り上げ返済に使う予定だったはずです。でも、もう関係ありません。絶縁したんですから。お互いに、もう他人なんです。手続きが完了いたしました。
担当者が書類を差し出してくれます。その書類に私はためらうことなくサインをしました。銀行を出ると春の風が頬を撫でていきます。不思議と心が軽くなっているのを感じました。午後、私は法律事務所を訪れます。重厚な木製の扉を開けると、落ち着いた雰囲気のオフィスが広がっていました。絶縁状を受け取られたとのことですが、法的には全く効力がありません。弁護士が穏やかに説明してくれます。革張りの椅子に深く腰掛けながら、私は静かに耳を傾けました。そうですよね。でも、私からも完全に関係を切る準備をしたいのです。具体的には、どのようなことをお考えですか？弁護士は、メモ帳とペンを用意して、真剣な表情で向き合ってくれます。まず、息子夫婦への今後一切の経済支援を停止。次に、相続に関する遺言書の作成。そして、店舗と自宅不動産の名義を、信頼できる名に変更したいんです。弁護士は、一つ一つ丁寧にメモを取りながらうなずきます。なるほど。お子さんの遺留分は法的に保護されますが、それ以外は自由に決められます。遺留分だけで十分です。それ以外は、本当に私を必要としてくれる人たちに渡したいんです。窓から差し込む午後の光が、机の上の書類を照らしています。その光の中で、一枚一枚書類を確認していく作業は、不思議と心地よいものでした。遺言書は、公正証書遺言として作成しましょう。これなら、後から争いになることもありません。お願いします。家族信託の設定もお勧めします。万が一、お子さんが介入しようとしても、法的に防げますから。弁護士の説明は、とてもわかりやすく、安心感がありました。書類を一つ一つ確認しながら、私の心は不思議なほど穏やかです。怒りも悲しみももうありません。ただ、自分を守るために必要なことをしているだけ。それが、とても自然に感じられるんです。緊急連絡先も、お子さんから名護さんに変更しておきましょう。そうですね。それもお願いします。すべての手続きに、約に時間かかりました。でも、その2時間は決して長くは感じませんでした。むしろ、一つ一つ手続きが進むたびに、心が軽くなっていくようでした。完璧です。これで、法的にも感情的にも、完全に独立できますね。弁護士の言葉に、私は静かに微笑みます。もう、誰にも依存しない。誰にも依存させない。法律事務所を出ると、夕方の街並みが広がっていました。オレンジ色の夕日が、ビルの窓を照らしています。その光景が、新しい人生の始まりを告げているようでした。夜、自宅で引っ越し業者と打ち合わせをします。玄関のチャイムが鳴り、2人の作業員が訪れました。お引っ越しはいつ頃をご希望ですか？あさって。業者の方が目を丸くします。あさってですか？できるだけ早く。荷物はすべて梱包します。運ぶだけで結構です。わかりました。頑張ります。作業員の方々は、プロフェッショナルな対応で部屋の中を確認していきます。新しい住まいは、隣町の高級マンション、3LDK で、月額25万円。最上階の角部屋で、眺めも最高です。家具はすべて新調して、総額300万円かけました。新しいソファ、新しいベッド、新しい食器。すべてが、新しい人生の始まりを象徴しているようでした。花屋からは車で15分。通勤にも便利な距離です。孫の学校からは、車で40分離れています。この距離感が、ちょうど良いんです。セキュリティも完備されていて、コンシェルジュもついています。何より、息子たちには場所を教えません。
完全に消えるんです。経済力も整いました。法的準備も完璧です。そして新居も用意できました。あとは最後の仕上げ。笑顔です。鏡の前に立って私は何度も練習します。穏やかな笑顔。何も知らないふりをする完璧な笑顔。口角を上げて目元も柔らかく。息子たちに最後まで気づかせないために母親がどれほどの力を持っているか、その力を失うことがどれほどの意味を持つか、それを教えるのは引っ越しが終わってからで十分なんです。港莉子さん。鏡に映る自分に向かって静かに語りかけます。最高のサプライズを用意してあげるわね。窓の外には満月が浮かんでいました。その月の光が部屋の中を優しく照らしています。準備はすべて整いました。あとは実行するだけ。息子たちが目を覚ました時にはもうすべてが終わっているんです。荷物を梱包しながら私は不思議な高揚感を感じていました。これは復讐ではありません。自分を守るための当然の行動。30年間我慢してきたわけ。今度は自分のために生きる。それだけのことなんです。段ボール箱に一つ一つ丁寧に荷物を詰めていきます。食器、衣類、本、思い出の品々。38年間の人生が箱の中に収まっていきました。亡き夫の写真を最後に丁寧に包みます。あなたもきっと見守っていてくれますよね。心の中でそっと語りかけました。あさって、すべてが変わります。新しい私が始まるんです。そして、運命の朝が来ました。引っ越し当日。朝8時、大型トラックが息子の家の前に到着します。エンジン音が静かな住宅街に響き渡りました。母さん、何してるの？息子の港が慌てて玄関から飛び出してきます。寝巻き姿のまま、裸足で駆け寄ってきました。見ての通り、引っ越しを。私は満面の笑みで答えます。作業員の方々が次々と荷物をトラックに運んでいく様子を、港は呆然と見つめていました。お母さん、どういうことですか？莉子も出てきて、驚きの表情を浮かべています。あら、私たち、絶縁したんでしょう。だったら、別々に暮らすのが当然じゃない。私の声は、あくまで明るく穏やかです。だからって、いきなり引っ越すって。いきなり、あなたたちがいきなり絶縁状を突きつけたのよ。お互い様じゃない。ニコニコと笑顔のまま、私は答えました。港の顔が、みるみる青ざめていきます。30年間ご苦労様でしたって言ってくれたじゃない。私も同じ言葉を返すわ。30年間、本当にお疲れ様。でも、話し合いを。莉子の声が震えています。話し合い。絶縁状に今後一切の干渉は不要って書いてあったわよね。だから、もう話し合うことは何もないわ。完璧な論理。完璧な笑顔。息子たちは何も言い返せずに立ち尽くしていました。最後の荷物がトラックに積み込まれます。それじゃあ、お元気で。私は軽く手を振って、トラックの助手席に乗り込みました。窓越しに見える息子夫婦の姿は、どんどん小さくなっていきます。その日の午後、息子の港は、銀行からの通知を開封していました。手が小刻みに震えています。なんだこれ。どうしたの？莉子が覗き込みます。母さんとの共同口座、全額引き出されてる。500万円が。その500万円。来月の住宅ローン繰り上げ返済に使う予定だったのに。莉子の声が悲鳴に近いものになっていきました。それだけじゃない。母さんから毎月もらってた食費補助、
5万円。これも、今月から振り込まれてない。通帳を握りしめる港の手が白くなっています。その日の夕方、保育園から電話がかかってきます。山本様、本日のお迎えは、おばあ様じゃなくご本人様でしょうか。あ、今日は私が。でも仕事が。リコは慌てて早退し、保育園に駆け込みました。家に帰っても、夕食の準備をする時間がありません。今日の夕食、作る時間なかった。外食、また外食。今月もう3万円使ってるぞ。港の声には明らかな焦りがにじんでいます。子供たちが不安そうな顔で尋ねてきました。パパ、ママ、おばあちゃんは。その言葉に二人は何も答えられずにいます。たった一日で息子夫婦の生活は崩壊し始めていたんです。二日目の夜、疲れ果てた表情で港トリコはテーブルに向かい合っていました。ねえ、お母さんに謝って戻ってきてもらいましょうよ。電話してみる。港がスマホを取り出し、発信します。しかし、聞こえてくるのは、おかけになった電話番号は、現在使われておりません。つながらない。番号を変えた。じゃあ、家に行きましょう。二人は来るまで、私の元の自宅に向かいました。でも、そこにあったのは空っぽの家。玄関には、張り紙が一枚。新居への引っ越しは完了しました。新しい住所はお教えしません。絶縁したのですから、当然ですよね。ご理解ください。山本文。うほだろ。マジで消えた。港の声が夜の闇に吸い込まれていきます。どうするの？来月の住宅ローン、500万円足りないのよ。リコの叫び声が空虚に響きました。わからない。母さんの職場、花屋に行こう。翌朝、二人は花屋、色彩花を訪れます。しかし、申し訳ございません。山本は本日よりと成町の新店舗に移動となりました。店員の丁寧な説明に、港は食い下がります。新店舗、どこですか？お客様には、お教えできません。プライバシー保護のため。私、息子の嫁です。それでも、ご本人の許可なくは、完璧でした。電話番号、変更。住所、非公開。職場、移転。私は、完全に消えたのです。3日目の夜。港は、ありとあらゆる方法で私を探していました。親戚に電話をしても、ふみちゃん、電話番号を教えてくれなかったわ。友人に連絡しても、山本さん、住所は教えないでって。市役所に問い合わせても、個人情報は開示できません。もう一度、前の番号にかけてみて、ダメだって、繋がらないんだよ。それでも、港は何度もリダイヤルを続けます。電話の発信履歴は100回を超えていました。100回以上。かけてる。リコが呆然とつぶやきます。母さん、戻ってきてくれ。反響欄で意味もなくリダイヤルを続ける港。その姿にはもう余裕のかけらもありませんでした。一方、私の新しい生活は驚くほど自由で満ち足りたものになっていました。3週間後、明るい日差しが差し込む新居のリビング。本当に素敵な部屋ね。新しいソファに座り、ゆっくりとコーヒーを飲みます。朝は7時起床。以前は5時でした。ゆったりとした朝食を楽しみ、新店舗での花屋経営は週4日、1日6時間だけ。午後はヨガ教室や友人とのランチを楽しんでいます。ふみおばさん、今度の週末、一緒に温泉行きませんか？メイから電話がかかってきました。いいわね、行きましょう。心から笑顔で答える自分がいます。
誰かのために時間を使う必要もない。誰かのためにお金を使う必要もない。誰かのために我慢する必要もない。私は70年の人生で初めて自分のためだけに生きていたんです。半年後、親戚のおばから息子たちの様子を聞きました。ふみちゃん、みなとくんたち、大変なことになってるわよ。どうしたんですか？住宅ローンが払えなくて、返済計画の見直しですって。それに、リコさん、フルタイムで働き始めたって。結局、リコさんのご両親も同居できなくなったそうよ。自業自得ですね。私の声は、穏やかでした。現代社会では、我慢が美徳とされがちです。特に、年配の方、親の立場の方は、家族のために我慢するのが当然と思い込まされています。でも、私は学んだんです。我慢にも限界がある。理不尽には、毅然と立ち向かうべきだ、ということを。家族だからといって、何をしても許されるわけではありません。一方的に利用され、都合が悪くなったら切り捨てられる。そんな関係は、もはや家族ではないのです。私は、自分の尊厳を守るため、完全に関係を断ち切りました。これは、決して冷酷なのではなく、自分を大切にするという、当然の権利なんです。新店舗の花屋で、私は毎日花を生けています。常連のお客様が、次々と訪れてくださいました。山本さん、今日も素敵なアレンジメントね。ありがとうございます。心からの笑顔で、お客様をお迎えします。名家族との定期的な交流、地域のボランティア活動、同年代の友人との旅行、新しい家族の形が私の周りに広がっていきました。ふみおばさん、本当に幸せそう。名の言葉に私は微笑みます。今が人生で一番幸せかもしれないわ。夕日に照らされながら花屋の看板を磨きます。店名、色彩画が夕日に輝いていました。さあ、明日も素敵な花を咲かせましょう。充実した笑顔で店を閉めます。もし、あなたも理不尽な扱いを受けているなら、我慢し続ける必要はありません。自分の価値を自分で守る。理不尽には、毅然と立ち向かう。そして、自分らしく強く生きる。それは決して悪いことではないのです。理不尽に屈しない強さを、正義を貫く勇気を、そして自分らしく生きる自由を、あなたの人生に幸せな勝利が訪れますように。この物語が少しでも心に響いたなら、チャンネル登録、高評価で応援いただけると嬉しいです。そして、あなたやご家族の未来への思いも、ぜひコメント欄では勝ち合ってくださいね。